なんでもそうですね。落ち着け。横面打ち。横面からの。じゃあ定番の呼吸投げで。横面からの呼吸投げです。大体横面振ってもらって横にさばいてっていうパターンから。横さばいてからのもありで中に入って投げるのもどっちかやりたい方をやってもらったらいい。横面から呼吸投げでお願いします。